ジェントル式目元ブラッシュアップライトとは、30代から40代女性におすすめ。上下まぶたのたるみ取り。上まぶたは眉下リフトで切開しますが、下まぶたはダウンタイムの少ない切らないたるみ取り。しっかり効果を実感しつつも腫れ内出血が少なく回復が早い。忙しくて長いお休みの取れないキャリアウーマンや子育てママにもぴったり。術直後から腫れも少なく自然な仕上がり。このまま子供の迎えにも行けちゃいそう。目元ブラッシュアップライトモニター募集中です。